つこじおつこじです。皆さん金曜日頑張りました。こんばんは。お風呂入ったよ私は。もうみんなは入ったかい？今日一日の疲れはやはりお風呂、ご飯、睡眠ですよ。それで疲れを取りましょう。私は先にお風呂に入って疲れを取りました。ご飯も食べました。あとは寝るだけです。明日に備えて寝るだけの状態です。藤正さん、海亀さん、なべなべ所長さん、やっちんさん、愛媛のカープ男子さん、ジェームスさん、ハイキーさん、なべなべ所長さん、やっちんさん、藤正さん、アーリーさん、ハイキーさん、レフトさん、小地里さん、藤正さん、ギフトありがとう、フッキーさん、ズーミンさん、ハイキーさん、ギフトありがとう、小地里さん、ズーミンさん、ハイキーさん、ギフトありがとう、マグさん、アイスたくさんありがとう。アイス食べたかったからアイスのギフト嬉しい、ありがとうございます。今からはアイス食べられない、さすがに。クロプリさん、テイカーさん、デサイズハートさん、セイちゃん、マナブンさん、ブンさん、サリヤマさん、アッチャさん、タカユウさん、マサキさん、バオバブさん、アーリーさん、デサイズハートさん、フミットさん、ミットさん、おてむちゃん、カイザーサジさん、テイカーさん、せいちゃん、ギリギリミヤちゃん、ギフトありがとう、フミットさん、ギフトありがとう。あちー、もうお風呂入ったから外出たくないし、この時間からはアイスはやめときます。こんばんは。金曜日お疲れ様でした皆さん。アンニョンさん、ザンタクさん、ギフトありがとう。カタカナのタカさん、アイスありがとう。タカユーさん、アイスありがとう。ジャボテンさん、ヨシポンさん、アイスありがとう。どうでしたか今日一日は。一日は一日でしたか。あ、命の歌フェスは見てくれましたか皆さん。命の歌フェス見たよ。お、ありがとうございます。そうなんですよね、今日の夜7時半から放送があったんですけど、 NHK プラスでもう見れるのと、あと再放送で8月3日にまた放送されるらしいので、 NHK さんの方でぜひチェックしてみてくださいね。待って、配信始まる前までさ、急いで髪の毛乾かしてたからめっちゃ暑い。ちょっと息を整えます。てかね、水が切れたんですよね。なんか昨日夕方ガブ飲みしたから、もう水がなくなっちゃった、お茶がなくなっちゃった。
金サイヤで水森さんと白浜さんの間のでの笑顔が良かった。あれですね。見ました。私もなんかカメラってそのどこで映ってるかっていうのを判断するのがそのカメラ の, なんかその数字1,2,3ってあったとしたらその数字の部分が赤に光ったりするんですよ。あとはなんかそのカメラの横の光が赤くついたりしたらあここが今映ってるって分かるんですけど、でそのリハーサルの時点でその私がいる方のカメラが赤く光ってたんですね、うん、だからあと思ってこれやったら映ってたのであじゃあ本番でもヤッホーってやろうと思ってそうそしたらね間からめっちゃイエーってやった人になりました。あげるときはねもう映り込みに行くんですよ、イエーイって。映れるものは映っておこうみたいな。カラさん、ムさん、アイスありがとう、アイスナイス。みやびさん、あんちゃん、ゆうぶつさん、ふっきーさん、こうたさん、カイザーソジェさん、あんちゃん、こうたさん、よしぽんさん、ジェフさん、フミットさん、よしぽんさん、ギフトありがとうございます。なべなべ所長さん、からさん、ありがとうございます。そうチャンスは逃さない。可愛かったよ、ありがとうございます。こんばんは。明日は花だれ公演がありますね。デサイズハートさん、元気さん、アイスギフトありがとうございます。ネギリンさん、ありがとうございます。録画見直してください。お話し会を買ってくれたんですね。再販が今始まってるのでぜひ皆さんお話し会受付中なので会いに来てください。ポムさん、アイスありがとうございます。そう、明日はねイディオン神谷町ホールなのでいつものゲマントさんではないのでお気を付けください。間違って最近ずっとゲマントさんだったので間違ってそっちに行かないようにお気を付けください。そう、広島のね縁日のやつは最終受付なんですよ。8月11日と12日のリアルお話し会、リアルイベント、縁日のは今回の再販で受付最後になるので皆さんお見逃しなく。こんばんは。なんかどうしても仕事があって無理だとかって私もなんか最後がいつかわからないのでよかったらその2日間来てくださると嬉しいなと思います。カタカナのタカさん、アイスありがとうございます。でもなんか完売してるところもあるみたいなのですごい嬉しいですね。最後がいつなのかが分からん、不確かなのでよかったら11、12日、2日間
できるだけ目いっぱい会いに来てくださると私も嬉しいです。縁日の週、そうなんですよ、忙しいんですよね。意外となんか徳島で駅様というフェスにも出演させていただいた、いただくことになってたり、あとはサマーステとかもあったり、そうサマーステーションとかも続けてあるし、あとそうですね、あ、新しくあのなんか墨の絵ボートレースのやつかな、競艇のやつかな、あれ新しくそうそうそう競艇だ、うん、あれもねあのしれっと決まってる決まってるので、よかったら大阪に近い方は会いに来てください。なんか抽選もあるらしいよ、ちゃんと見てないけどあるらしい。うん、競艇場でのイベントもあるので大阪でぜひ来れる方は来てください。待ってます。タカさん、レフトさん、ゴーさん、カイザーソセさん、ミヤリンさん、ギフトありがとうございます。船券買ったら抽選いける、あ、そうなんだ、船券なかなかレア、確かにあんまりないよね。競艇は競馬より勝ちやすいの？船乗るの？乗りません、多分乗ったりはしないと思う。関さん、ギフトありがとうございます。7月19日だったっけ、それ競艇のやつが。思想の老老さん、カタカナのタカさん、ギフトありがとうございます。あ、間違えた、8月17日、全然違うや全く違ってびっくりした今8月17日ですね、来月ですね。アヒルさん、マブル、ありがとうそれは来月だった、今月より来月の方が、7月19日今日じゃんもうバグってる面白い面白い、もうね、ほんとごちゃごちゃしてるから待って、8月があれなんだよね、ずっと続くんだよねそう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 8月がティフがあったり、サマステがあったり、それから縁日がね2日連続あったりで、徳島で駅様があったり、あとそうね、住之江のね競艇場でのフェスがあったりとかね、そうだね、来月がいっぱいあるんですよ今月、今日はもうないからね、とりあえず今日はもう終わりだから、今日これから競艇場に行かないからね、うん、今日はもうないですね、今日はもう寝るだけ8月は盛りだくさん、そうなんです、おほほほほマジックさん、アイスありがとう。そう、今日も DVD を返した日、うん、
これにさ、この予定に全部ついてきてくださるファンの方いたら、私も金メダルあげたい。金メダル、なんかあの手作りのメダルのやつ、手作りメダルを首からかけてあげたい。これから追加がたくさんあることを祈ってます。あ、他のねイベントね。あ、でも確かに8月はたくさん動き回りたいな。もうさ、みんなとの最後の夏だから。高野の高さん、アイスありがとうございます。愛の金メダルを手作って差し上げたいです。本当に全部いたら本当に皆勤賞だったら、私がこの夏にあの出演する全てのイベントに本当に出席してたら、手作り金メダルをもう首からかけたいですね。ありがとうございますって愛の金メダル。カタカナのタカさん、ジャボテンさん、マナブンさん、ギフトありがとうございます。いそうだね、モサが、モサ強者つわものいそうですね。オリンピックあるね。ティフがまずいけない。え、そうなんですか。もう私来年出ないよマナブンさん、ナルセさん、アイスギフトありがとう。川崎フェスですでに仙台いや、あのこれからの話です。8月中の話です。8月中の話。オンライン話し会追加してよ、ありがとうございます。できるだけ行けるように選手頑張ります。ありがとうございます。とりあえずティフは行きます。お、ありがとうございます。今年と夏もきっと暑いから皆さん気をつけてください。熱中症のもろもろ。イルロソさん、ギフトありがとうございます。こんばんは。私ストロベリーミーみたいなやつは今8位なんですね。面白い名前が。卒業するのやめませんか。卒業するのはやめないんですね。まさきさんでサイズハートさん、アイスありがとうございます。ズーミンさん、アイスありがとう。せいちゃん、アイスありがとう。サリヤマさん、イワちゃん、ギフトありがとうございます。
テロップ書いてみた。いわちゃん、はまやごうごうさん、ぼくれんぱさらんさん、かたかなのたかさん、まいせんたん、あんちゃん、ばおばぶさん、よし、よるしつじはさらさん、ギフトありがとうございます。カラさん、アイスギフトありがとう。はい、8月11日と12日、縁日お待ちしてます。アッキーセブンさん、お疲れライスさん、ジャボテンさん、元気さん、アイスギフトありがとう。髪型どうしようかな、明日。また面白い髪型したいな。お話し会行けばかなり昔にメールで言ってた卒業するときに言える嬉しい話。あ、全然聞いてくれたら答えます。はい、にぎりんさん、元気さん、ギフトありがとう。普段やらんようなやつなんかあるかな。ちょっと上げてみるか。たたたたたた。噴水ハーフアップとか。なんかやろ。お団子はしたことないね。お団子、あ、あるか、あるわ。でもあんましたことないね。噴水、噴水みたいなハーフアップ。わあ。明日の髪型の話。面白い髪型で調べて、それにしよっかな。さきさん、アイスギフトありがとう。コンサートツアー結構まとめ髪してた。あ、そうなんですよ。まとめ髪が意外と多いんですよね、暑い時とか。だから違う、こういうやつにしてもいいかな。デサイズハートさん、ヨシポンさん、ギフトありがとうございます。
髪なし。お、久々に前髪なしやってみますか。せいちゃん、アイスギフトありがとうございます。今日は電波良さそうですね。最近起こる電波障害何なんだろう。本当に Wi-Fi が良くないだけなのか。まいじゅんさん、アイスありがとう。え、止まる？嘘。嘘、嘘、そうなんですか？え、たまに止まる？なんか止まるようになった？え、私が電波のこと触れたから？それはないか。最近電波悪いな。なんでだろう。噂をすると止まる。何も書いてないんよね。ネット環境別に特にさ変えたことも変えてることもないし、なんか工事しとるとかもないし、謎なんだよね。はあ、わたるさんでサイズハートさん、レフトさん、ティーヒロさん、ギフトありがとうございます。一回 Wi-Fi 削除してもう一回入り直すか、もう一回入れ直すか。この配信終わったらやってみようかな。ヨットットさん、アイスありがとう、ありがとう。僕は積んだ、いきなり積んだ、ここから先に進めない、謝るじゃん、許してくれない、どうしたらいいんだよね。みんなヨシポンさん、泡ありがとう。自然淘汰主義センターした時の髪はコーンなんちゃら。ああ、コーンローですか。コーンローしますか。コーンロー、ここがゴリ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 ってなるやつ。表現の仕方がわからん。ここがゴロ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 してるやつ。ここの髪の毛のサイドが。こん
のやつ。さや姉がよくしてた。あ、そうなんだ。さや姉、さや姉さん、大島優子さんとかもやってたかもね、昔。うん、そう、編み込みみたいなやつね。お疲れ様です。タカさん、アイスありがとう。こんばんは。ミヤリンさん、アイスありがとう。明日の髪型お楽しみに。なんかいい感じのやつ探しときます。こんばんは、こんばんは、こんばんは。金曜日お疲れ様。うん、眠くなってきた。あんちゃんよっしーさん、アイスありがとう。映画の、あ、DVD ですか？なんかサスペンス、サスペンス系だったと思います。なんか正直適当に 2本借りたんでタイトルわかんないです。タイトルもなんか内容もそこまでちゃんと見ずに借りました。なんかそこのお店の店長おすすめみたいなやつで、じゃあこれとこれ代わりよと思って、そう適当に借りたら200円だった。安っ。内容面白かったら教えてください。教えます。じゃあ、そう、安くない？なんかいいなんか趣味見つけたかも私。いい趣味見つけた。 DVD を借りるっていう。なんかそんな閉店しそうにもなくて楽しいです。返しに行くのはうんちょっとめんどくさい。めんどくさいけど、なんか
そのいろいろ見て回るのが楽しいんですよね。いろんな DVD をこう手に取って、こんなのあるんだと思って見て回るのが楽しいです。そうなんですよね、レンタル店めっちゃ今減ってますよね。私も地元に帰った時さ、すごい青春を共に過ごしたツタヤがさ閉店しててさ、泣いたもん。泣いてはないけど心の中号泣でした。そう、本屋さんみたいな感覚で DVD 見て、 DVD の名のパッケージ、これ知らん、これ知らんなとか言って、こんなのあるんだって言って見るの楽しいんですよ。なんかネットフリックスとかユーネクストとかアマプラとか、ま、今めっちゃあるじゃないですか、サブスクのサービス。なんか見る気にならないんですよね。なんでだろう。借りたものにはなんかちゃんと責任感が芽生えるのか何なのか分かんないけど、ちゃんと見ようっていう気持ちになるんですよ。なんか楽しいです。ちゃんと借りて見る方がワクワク感もあるし、返却の義務を感じてるから。そうなんですかね。ポストさん、くんももさん、バオバブさん、ジャワパンさん、アンニョンさん、ギフトありがとうございます。わかる？こんばんは。なんか見ないともったいないみたいな、その図書館ので借りた本とかも同じなんですけど、なんか借りたからなんかもったいないみたいな感覚で、せっかく借りに行ったしお金もかかってるしみたいな感じで、だから見るんですよねちゃんと。でもさ、ネットフリックスもういいかもって思った。でも私の名義でネットフリックス入ってないんですよね。お父さんのやつファミリーなんたらにして見てるんだよね。Unext もお父さんのだし、アマプラえー、昔はね、Hulu 契約してました。Hulu に入って、なんか無料期間内でせかせかとプリズンブレイクを見てました。今はもう入ってないですね、Hulu は。あと FOD もどうしても見たいやつがあって。それで、はい、加入して、でもなんかすぐにもうそれ以外見るものないからやめた気がする。うん、あとなんだ、でも今生き残ってるのはネットフリックス、ユーネクスト、アマゾンプライムかな。あ、ディズニープラスも前入ってた。ディズニープラスはなんかもういろいろ見終わって解約したね。解約できるの偉い。そうなんですよ、あの解約は
忘れちゃうじゃないですか。だからもうどれだけその月にあと10日とか残ってたとしても、気づいたらちゃんと解約するようにしてます。ねぎりんさん、アイスありがとうございます。リサイズハートさん、カタカナタカさん、ナカさん、アイスありがとう。うん、そう、後でやろうって思ったら忘れるので、2週間とか待ってても解約するようにしてます。そう、ニコニコとかね、アベマとかね、アベマも私入ってた時あったかも。でももうやめた。ニコニコも一時入ってたことあるけど、もうやめた。あ、そういえばこの間お父さんがさ、なんかニコニコのやつでなんかすごい怒ってた。なんかよく聞いてないけど、どうのこうなんちゃらかんちゃらどうのこうのって言って、なんかすごい怒ってた。そしたらなんかサイバー攻撃を受けてるから、なんかそこら辺の手続きができないとかって言って、そう、なんかすごい怒ってました。なんか電話かけてた、お父さん。なんでこんなことなるかなって言って、なんかすごい、うん、お父さんすぐ電話かけるんですよ。そう、サイバー攻撃を受けてるとかなんとかって、すごい言ってた。個人情報が漏れてるんですか？それは大変ですね。じゃあさ、私さ、STU チャンネルでさ、卒業前のなんかプレゼント配信みたいな、なんかあるじゃないですか。あれ、私ないのかな。そう、クイズに答えて、プレゼントもらえるやつ。え、あれ。え、あれ、あれないの？ヨットットさん、ネギリンさん、ゲートありがとうございます。ニコニコさん復旧してもらって、私の卒業に間に合うようにぜひ復旧してもらって頑張ってもらって、もういいでしょうか。7月いっぱいの復旧予定です。お、頑張ってください。応援してます。え、なんかお父さんが怒ってたのは、なんかお金が
発生してるんだって。そのなんか解約したのに発生してるみたいな。でそれでなんか電話かけて解約したんですけどって言ったら、なんかそのサイバー攻撃受けていろいろその処理ができてないですって言われたらしい。うん、そんな大変なんですね、復旧が。うん、鹿のこのこのここしたんたん、鹿さんアイスありがとうございます。鹿のこのこのここしたんたん、鹿のこのこのここしたんたん。待って、難しいことはよくわかんないけど、うちのパピーもちょっとアングリーだよ。鹿の子の子の子。鹿の子の子の子こしたんたん。鹿の子の子の子こしたんたん。鹿の子の子の子こしたんたん。なん鹿の子の子のここしたんたん、鹿の子の子のここしたんたん、鹿の子の子のここしたんたん。よっとっとさん、まさきさん、鹿さん、ギフトありがとう。鍋鍋所長さん、アイスありがとう。ダレルンさん、ギフトありがとう。え知らないのこれ。嘘。鹿の子の子の子こしたんたん、今流行ってますよ。うん、鹿の子の子のここしたんうん、鹿の子の子のここしたんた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 ん。調べてみてください。なんで調べようとしないんだよ。知らないって言うから調べてみてくださいって言ってるだけじゃないですか。見ようとしなさいよ、ちょっとぐらい。また怒るよ、私は。すぐに怒るからね、私はね。私はすぐに着火するからね。まさきさん、愛子で辰野氏さんで
サイズハートさん、ギフトありがとう。アーリーさん、ギフトありがとうございます。しんいちさん、ギフトありがとうございます。笑顔が素敵なので笑ってください。ありがとうございます。わあ、最近ちょっとうまくいかないとき叫ぶっていう方法を覚えました。叫ぶんです。空を仰ぐんですよ。街中ではやめてね。恐竜になるんです。やってみてください。でも外では本当やらないようにね。家の中だったらやっていいと思う。私はなんかこううまく予定がうまくこう組めない時とかね。なんでだよなんでだよいやって言ってるんですけど、多分普通に外でやってたら避けられる人になるので、家の中でしかやらないようにしてます。やっとったさん、ズーミーさん、まさきさん、ギフトありがとう。そうよ、家の中だったら自由なんで。公演中もやりません。公演中もね、ちょっとやってしまうとね、みんなに惹かれちゃうので気を許した人の前でしかやらないようにします。これは一人の時か。
もう時間かな。時間ですかね。もうすぐ配信切れちゃうね。58分。やばい、壇上読まないと。男女読みます。13位ズーミンさん、12位なべなべ所長さん、11位デサイズハートさん、10位ハイキーさん、9位アンちゃん、8位マナブンさん、7位ジャボテンさん、6位カタカナのタカさん、5位クジマスさん、4位マサキさん、3位マグさん、2位ヨットットさん、1位アイコでたアイコでたアイコでタツノシさん、合ってるこれアイコで辰野氏さん、ありがとうございました。それでは皆さん、おやすみなさい。みんなおやすみ。また明日も頑張りましょう。暑さに負けるな。おやすみなさーい。